わけで相変わらず自宅からお送りするシリーズでございますけれども、皆様におかれましてはいかがお過ごしでしょうか。こんばんは。というわけでがっつり本場のスタミナプルコギ丼食べてえなということで買ってまいりました。それがこちら、ダゼーン、おじょりさんのスタミナプルコギ丼です。焼肉屋さんのお弁当って過去に何度かね紹介させていただいたことはあるかと思うんですけれども、このようにですね、本場韓国料理屋さんの焼肉丼みたいなのって過去にあったかな、どうだったかなというような、そういったうろ覚えな曖昧な記憶でお送りする今回なんですけれども、こちら蓋を開けた瞬間にね、いや何これ、マジでもう食べる前から美味しいの決まってんじゃんっていうぐらいのね、この香り嗅いで我慢できる人類なんていないんじゃないかなっていうぐらいのね、甘辛い牛焼肉のプルコギのタレの香りとでも言いましょうか、食欲をそそる香りが漂ってきて、いやたまりませんね。それでは早速いただきましょう。はい、というわけでね、こうお肉もねこれだけたくさん持っていただけるっていうのはありがたいですよね。それでは早速こちらお肉からいただきましょう。いや、こちらテイクアウトでね、多少冷めて硬くなった感は否めませんけれども、この甘辛い香りとともにね、牛の脂身のちょっとした甘さなんかも感じられて、このお肉の食べ応え、そして甘辛ダレとの相性も抜群で、これは本当に夢になりましたね。これは夢ですよ。いや本当にこうお肉のレベルがもともといいお肉を使ってるからなのかな。ね、いやとっても美味しいですね。はい、というわけでこちら完食です。はい、というわけでいただいてきましたけれども、いやー美味しかったですね。単なる焼肉丼っていうんじゃなくって、スタミナプルコギ丼っていうことでね、本場韓国の焼肉といった感じでね、名前の時点でちょっと美味しそうだなっていうのもあった上に、甘辛いタレがね、ご飯にまで染みてて、その染み込んだご飯の美味しいのなんのつって、お肉の美味しさもさることながら、そういったね、雰囲気だったり周りの脇役たちも輝くような、そういったプルコギ丼でしたね。お肉も牛の脂身の甘さと甘辛いタレとの相性も抜群で、いや一瞬でペロリでしたね。というわけで皆様もご興味ございましたら、ぜひチェックしてみてはいかがでしょうか。といったところでまた次回の動画でお会いいたしましょう。実はおじょりさんのスタミナプルコギ丼いただいてみたという動画でございました。ご視聴いただきましてありがとうございました。バイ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